竹内、田中大輝、またここでピックから上に使っていった、おーすごいアリウープを決めた。反発といいますか、はい、そういう感じで終わってました。ただインサイドからの、まあ、ノーマーク系のパスがあまりなかったんでね、はい、おおこれもブロックが出ました。いいですね。さあ横浜ポゼッション、アクチェンバース中入ってきた、ベクターン、いいですね。こういう早い展開がね。さあ津山翔太の作り、ここはドライブで入っていきました、おお自分で決めきった。しっかりとそのダブルチームに来てから空いたところを探していました。うまく中使ってから決めました。バスケットカウント竹内ジョージ良かった後です。ちょっと秋が滑ったんですが、はい、そこから中に入れてのこのポイントになりました。ハンドはプッシュする、デベクトンのピックからここでもらった、あっともうカットされた、ターンオーバー、田中が早く行って安藤誠也荒れましたよ。横浜はしっかり守ってからポイントをしました。東京、まあ、田中選手はねいい読みでしたね、はい、さあダブルチーム行く、そこ剥がした武田、そうですね、やはりちょっと流れがね変わるといいんですけどね、はい、今のプレー、ミランマチョラン一つフェイク入れた、キックアウトした、ここからコーナー安藤誠也、これ来ない、ただ高さがあってマッチワン、そしてダンク。この、はい、チームの作り方というか、そのあたりやっぱりこう見てて何かこう安心感じゃないですけどありますね。やはりお互いドライブもシュートもあります、まあ、ポイントにもなってきます。イクアラです。イクアラのシュートはリングで、リバウンドは菊池です。田中大輝でこれ早くもう相手に入れてきて、竹内が来た、出した、須田のクイックですからキックアウト、ミランマチワン、おおそのまま打ってきて連続、いとも簡単に連続で決めてみせました。バワタリがいいな、津山がしっかりいく。さあサザランド、サザランド、いい、ね、ここは自分で行った。なるほど、はい、やはりオフボールでかなりアルバイトのディフェンス張ってますからね、はい、竹内のスリー、いわゆる上げ上げになってきているアリナサチカーたち。ミランマチワンうまい、いやよく決めましたね。体を当てられながらですけれども、その辺ですよね、こういう伝承されたときに、はい、どうそこを打開するかですよね、はい、あワンスローです。もう時間がほぼない中で、あ最後はシュートはできずに終わりました。東京対横浜のゲーム2が終わりました。95対60と